はあ、やっと終わった。役所ってなんでこんなにいつも混んでんだろうね。毎日毎日、お役人さんも大変だ。私には絶対無理だわ。まあでも、済ませることさっさと済ませられてよかったね。これから何かと忙しくなるんだし、届けだけさっさと出せちゃえば。ね。ねえ、私ら、もう夫婦なんだってさ。てっきり明日からとかなのかと思ってたけど、その日からなんだってね。びっくりだよね。今日から私、君の奥さんだよ。そんで、今日から君が、私の旦那さん。よかったね。夫婦、ねえ。なんか、あんまり実感湧かないよね。昨日まで普通に、そこら辺によくいる二人だったのに。今日から法的にも一括りにされちゃうんだって言われてもさ。そもそも夫婦って言われても、何すればいいんだろうね。口座一緒にしたり、免許の名前書き換えたりってのはあるけど、私と君の関係、これからどう変わっていくと思う？これまで通り、ゆるーくやっていけると思う？それとも、そろそろしっかりしなきゃいけないのかね。ま、その辺はおいおい考えていこっか。今から心配してても仕方ないしね。なるようにしかならないんだし。心配すんなよ。これからはずっと一緒なんだし。ね。ところで、さ、これからはお互い、奥さんと旦那さんになるわけだけど、呼び方とか、どうする？だって君、私のこと先輩って呼んでくれてたじゃん。私としてはいつまでもそのままってのはどうなのかなーってね。試しに、私の下の名前で呼んでみたら？遠慮なんてすんなよ。私はもう法的にも、もちろん私個人としても、もうとっくに君の女なんだからさ。いつもみたいに塩らしい君もいいけど、たまには男らしく、私の立場を分からせてくれてもいいんじゃない？それとも、私の名前を呼ぶの、ちょっと怖い？ドキドキしちゃうかな。ダメだよ。君が呼んでくれるまでは、ずーっと目はそらしてあげない。ほーら、はい。結構良かったよ。想像以上に良かった。でも、ダメだな。今までずーっと手のひらの上だと思ってた君から、いざ名前を呼び捨てにされると、なんか、嬉しいよりも、生意気って感情が高ぶっちゃってさ。だから、普段はいつも通り、先輩でいいよ。君もしばらくはその方が呼びやすいでしょ？名前で呼んでほしいときは、私が指示するからさ。そん時は、たくさん、呼び捨てにしてくれていいから。でだ。問題は逆に、私が君をどう呼ぶかってことだけど、せっかくだし、リクエストがあるなら答えるよ。何かある？うーん。何もないっていうのも、それはそれで寂しいもんだね。
じゃあ適当に、あなた、とか、どう？試しになんだか呼んでみてあげようか。ねえ、あなた、どうかな？あなた、黙ってないでなとか言ったらどうなの？あなた。結構嬉しそう。じゃあ次は、ちょっとバカっぽく、ダーリン、なんて呼んでみる？こういうこっぱずかしいのは、結婚したばかりの浮ついた時期しか呼んであげられないと思うよ。そういう意味では貴重だと思わない？ね、ダーリン。あれ、冗談のつもりだったのに、案外好印象だったりする？ダーリンは反応がわかりやすいの。でもやっぱりバカみたいだから却下で。それじゃあ今度は、亭主関白みたいに、おい、とかどう？ゆくゆくは私の尻に敷かれるんだろうし、今のうちから上下関係をしっかりしつけとくのも悪くないと思うけど。おい、いつまでもびくついてないでいいとか嫌だとか言えないの？どうなんだよ、おい。これが一番嬉しそうっていうのもなかなか複雑だね。もう一生私には勝てないね、君。でもなんだかんだ、君とか、名字で呼んであげたりするのが、私は一番しっくりくるかな。君はどう？君もそれでいいなら、これでいいか。無理に変えるものでもないだろうしさ。じゃあ、これからもお互いに、先輩と君の関係ってことで。いやー、結局夫婦になっても、何が変わるわけでもないんだなーって思ってさ。私も君のことが好きで、君も私のことが好きで、私たちはこれからもずっと一緒で、ってよく考えたら何も変わらないんだよね。まあでも、これからは国の認めた関係になるわけだし、そう簡単にお互いから逃げられなくなるって、変わるとしたらそのくらいかな。それだって私たちには関係のないこと。一生私を逃がしたくないから。永遠に私に縛られていたいから、だからあの日、この指輪をくれたんだもんね。わかってるとは思うけど、今さら離れられないからね。私が何の意味もなく君のことを脅すのが好きだってこと知ってるでしょ？君はそういう相手を一緒に死ぬ相手として選んでくれたんでしょ？ね。だったらもう細かいことは気にしなくていいよ。これまで通り、今まで通り、何にも変わらないんだからさ。ただちょっと、ほんの少しだけお互いの結びつきがより強くなったって、それだけなんだからさ。というわけで、なんだかお腹減ったからさ、どっかで遅めのランチにしない？夫婦になったからってデートしちゃいけないってわけでもないんだし、これからデートしようよ。いつも通りさ。